ごい。ハイキング来てるんか。へえ、すごいやん。あ、ここをみんな歩くんか。へえ、すごいね。緊張ではないんかな。リフトがないもんな。俺は開けてへんで。自分が開けたんや。自分で窓開けて何自分ビビってんねん。意味わからん。俺はトカゲやってるだけや。トカゲが悪いとったからやろ。俺自分で窓開けて自分でビビっとんねん。